台風の中を無理に出社させて、従業員が転んで大怪我をしてしまったら、通勤中の怪我なので、労災になるのはもちろんですが、最悪の場合、無理に出社させた会社が悪い、と、多額の損害賠償を請求される可能性があります。さらに今は SNS の時代です。従業員が、うちの会社、こんなやばい台風なのに出社しろって言ってきた、と、SNS でつぶやいたらどうなりますか？ブラック企業だ、と拡散されて、会社の評判がボロボロになる可能性もありますよね。これをレピュテーションリスクと言います。従業員だけでなく、会社を守るためにも、無理せず安全第一で休ませるのが現代の最適解です。